こんにちは、こんばんは、はるみんです。今日はコシチャイムのイグニスを演奏していきます。イグニスは火のエレメント、炎であったり、太陽の光であったり、そういったイメージの音になります。私にとっては木漏れ日ですね。なんか公園で寝そべっていて、ちょっと日の光が当たっているみたいな、とても明るくてキラキラしたような、音色だなと感じております。それでは演奏していきます。